C 国で45人もの共産党員が命を落とす大規模なクーデターが発生しました。この突発的な事件は習近平国家主席率いる C 国共産党にとって極めて深刻な危機をもたらすものと言えるでしょう。党内の権力闘争が表面化し武力衝突にまで発展したことで習近平政権の求心力は大きく低下することが予想されます。さらにこの事件は C 国国内だけでなく国際社会にも重大な影響を及ぼす可能性があります。 C 国は世界第2位の経済大国であり、その政情不安は世界経済を揺るがしかねません。また軍事的な緊張の高まりは周辺国との関係悪化につながる恐れもあるのです。今回の動画ではこのクーデター発生の背景にある政治的経済的要因を詳しく解説していきます。また各国の反応や世界経済への影響についても分析していきたいと思います。さらに国際政治に詳しい青山重治先生の貴重な指摘もご紹介します。果たして C 国情勢はどのような方向に進んでいくのでしょうか。それでは早速詳しく見ていきましょう。 C 国でクーデター発生、習近平政権の危機と世界への影響。この事件の概要は C 国当局の情報統制によって断片的にしか伝わっていません。複数の情報筋によると、襲撃者は C 国革命自由軍を名乗る組織の構成員だった模様です。彼らの要求は習近平政権の打倒と共産党一党独裁体制の終焉とのことです。今回のクーデター発生の背景にある政治的経済的要因について詳しく見ていきましょう。まず習近平政権下での権力集中と党内の反発についてです。習近平国家主席は2013年に国家主席に就任して以降、着実に権力を集中させてきました。2018年には憲法を改正し国家主席の任期制限を撤廃しました。これにより事実上の長期政権が可能となったのです。しかしこの動きに対しては党内からも反発の声が上がっていました。多くの幹部が習近平主席の独裁的な手法に不満を抱いていたと言われています。権力の集中は一部の幹部による腐敗や汚職の温床にもなります。習近平政権下では多くの高官が汚職容疑で摘発されていますが、その中には習近平主席の政敵を排除する目的もあったと指摘されています。このような権力闘争が党内の分裂を深め今回のクーデターにつながった可能性があるのです。習近平主席への反発は単に個人的な不満だけでなく独裁体制そのものへの抵抗の表れとも受け取れます。またゼロコロナ政策による経済的打撃と国民の高まる不満も今回の事件の要因と考えられます。 C 国政府は新型コロナウイルスの感染拡大を防ぐため厳格なゼロコロナ政策を実施してきました。都市封鎖や大規模な PCR 検査などにより国民の日常生活は大きく制限されてきたのです。この政策は経済活動にも深刻な影響を及ぼしました。例えば2022年4月の上海のロックダウンでは多くの工場が操業停止に追い込まれました。サプライチェーンの寸断により世界的な供給不足も引き起こされたのです。こうした状況に国民の不満は高まる一方でした。ゼロコロナ政策への反発は単に経済的な理由だけではありません。過剰なまでの管理と監視に国民は自由を奪われていると感じているのです。これは習近平政権への不信感をさらに増幅させる要因となっています。また不動産バブル崩壊と住宅ローン問題も見逃せません。 C 国では不動産業が経済成長の重要な柱となってきました。しかし過剰な投資により多くの不動産開発企業が債務超過に陥っているのです。例えば2021年には大手不動産開発企業の恒大集団が経営危機に直面しました。同社は2300億ドル以上の負債を抱えていたと言われています。恒大集団の破綻は C 国経済全体に大きな打撃を与えかねません。住宅ローン問題も深刻です。多くの C 国人が高騰する不動産価格に合わせて多額の住宅ローンを組んできました。しかし不動産バブルの崩壊により住宅価格が下落すれば借金を返済できなくなる人が続出することが予想されます。不動産バブルの崩壊は単に経済的な問題だけではありません。
多くの国民にとって住宅は最大の資産であり、人生設計の中心でもあります。その基盤が揺らぐことは社会不安を招く大きな要因となるのです。最後に、米中貿易摩擦や台湾問題などの対外関係の悪化も C 国政府への不信感を後押ししていたと思われます。 C 国はアメリカとの貿易戦争により大きな経済的損失をかぶってきました。トランプ前大統領が仕掛けた関税引き上げなどにより C 国の対アメリカ輸出は大幅に減少したのです。貿易戦争は単に経済的な損失だけでなく、C 国の国際的な地位にも影響を与えています。アメリカを中心とする西側諸国は、C 国の覇権主義的な行動を批判し、包囲網を強化しているのです。台湾問題も、C 国にとって大きな頭痛の種となっています。C 国は台湾を自国の一部であると主張し、一つの C 国原則を強く掲げてきました。しかし、台湾では独立を望む声が高まっているのが現状です。C 国は台湾海峡での軍事演習を繰り返し、台湾に対する圧力を強めています。これに対し、アメリカは台湾への支持を表明し、軍事的な支援も行っています。米中両国の対立は、台湾問題をめぐってさらに激化する可能性があります。これらの対外関係の悪化は、習近平政権の強硬な姿勢と無関係ではありません。国際社会からの孤立は、国内の不満をさらに高める要因となるでしょう。 C 国革命自由軍は習近平政権に反発する様々な勢力が集結して誕生した組織だということです。メンバーの中心は習近平主席の強権的な手法に不満を持つ共産党内の反主流派だと言われています。また軍や警察の現役 OB も多数参加しているとの情報があります。彼らは現在の一党独裁体制を打倒し、より民主的な政治システムを構築することを目的としています。そのための戦略として習近平主席の排除と共産党の解体を掲げているのです。組織の規模は定かではありませんが、全国に一定の支持者を持っていると考えられています。特にゼロコロナ政策や不動産バブルの崩壊により生活が脅かされている地域では一定の共感を得ているようです。ただし彼らの主張が国民の多数派を獲得しているとは言い難い状況です。長年の情報統制により、多くの国民は政治的な判断材料を持っていません。民主化を求める声は、一部の知識人や活動家に限られているのが現状なのです。しかし経済的な困窮が続けば、不満を抱える国民が増え、C 国革命自由軍への支持が拡大する可能性もあります。習近平政権の対応を遺憾では、思わぬ展開を見せるかもしれません。 C 国クーデターに揺れる国際社会、各国の反応と世界経済への影響、それでは C 国でのクーデター発生を受けた国際社会の反応とその影響について詳しく見ていきましょう。まず主要国の反応と今後の動向から説明します。アメリカは今回の事態を非常に重く受け止めています。国務省は直ちに C 国に滞在するアメリカ人に対して退避勧告を発出しました。また国防総省は C 国周辺海域での軍事的な緊張の高まりを警戒し、第7艦隊の活動を強化しています。ただし C 国の人権問題に関してはこれを機に一層の圧力をかける可能性もあります。米中両国の駆け引きが軍事的な緊張を高める恐れもあるでしょう。EU は C 国の民主化を支持する姿勢を示しつつも、現時点では慎重な対応をとっています。ただし事態の推移次第では、人権問題を理由とした経済制裁の可能性も排除できません。フランスのマクロン大統領は、C 国の安定はユーラシア大陸全体の安定に関わる問題だ。と述べ、EU としての対応を協議する考えを示しました。一方、ドイツは C 国との経済関係を重視する立場から制裁には慎重姿勢を見せています。 EU 内の足並みの乱れが懸念されるところです。安全保障理事会では C 国の動向をめぐる議論が活発化しています。アメリカやイギリスは C 国政府に最大限の透明性を求める一方、ロシアは C 国寄りの立場を取っています。今後理事会の場が米中ロの駆け引きの舞台となる可能性もあります。次に周辺国の反応と軍事的緊張の状況を見ていきましょう。台湾の蔡英文総統は
台湾の民主主義と自由を守る決意は揺るぎないと述べ、 C 国の動向を強く警戒しています。台湾軍は C 国軍の動きに備え高度な警戒態勢を敷いています。アメリカも台湾海峡に空母打撃群を派遣するなど軍事的なプレゼンスを高めています。 C 国の混乱が台湾有事に発展する危険性は決して小さくありません。両岸関係の行方は国際社会の大きな懸念材料と言えるでしょう。朝鮮半島でも緊張が高まっています。 K 国は北朝鮮の動向を警戒しつつ在韓米軍との連携を強化しています。北朝鮮は C 国の混乱を傍観しているようですが、金正恩は軍への警戒を指示したとの情報もあります。 C 国の不安定化は朝鮮半島の軍事的緊張を高める要因となるでしょう。非核化交渉の行方にも大きな影響を及ぼしかねません。今回の事態は世界の株式市場に大きな衝撃を与えました。アメリカのダウ平均株価も500ドル以上の下げを記録。 C 国企業の株価は軒並み大幅安となっています。アリババグループは 10% 以上の下落、テンセントも 8% 近い下げを記録するなど IT 企業への打撃が特に大きくなっています。欧州市場でも C 国関連銘柄を中心に売りが膨らんでいます。為替市場では円高ドル安が進行しています。1ドル128円台を割り込む場面もありました。世界的にリスク回避の動きが広がる中、安全通貨とされる円への買いが優勢となっているようです。一方、 C 国人民元はタイドルで大幅に下落しました。1ドル7元の節目を突破し、今後の動向が懸念されます。人民元安は C 国からの資本流出を招く恐れもあるでしょう。青山茂治が緊急解説、習近平 VS 軍部の権力闘争と世界への影響。ここからは国際政治学者の青山茂治先生による重要な指摘を紹介したいと思います。青山先生は今回の C 国情勢について鋭い分析を展開されています。まず C 国軍内部の矛盾と習近平政権の認識のズレについて詳しく見ていきましょう。青山先生によれば、 C 国軍の上層部には習近平国家主席の強硬姿勢に不満を抱く将校が少なくないとのことです。実際習近平が進める軍改革では多くの将校が粛清の対象となっています。例えば2015年には中央軍事委員会の郭柏雄副主席と徐彩虹副主席が汚職の疑いで失脚しました。両者は江沢民派として知られ、習主席との権力闘争に敗れたとみられています。また2017年には中央中将が謎の死を遂げました。張中将は軍の政治工作部門のトップを務めていましたが、習主席への忠誠を疑われていたようです。彼の死は軍内部の不満の表れとも受け取れます。習主席は軍に対する党の指導力を強化するため、軍隊の絶対的な忠誠心は党に属するとの方針を打ち出しています。しかしこれに反発する将校も少なくありません。ある将校は、我々は国家に仕えているのであって個人に仕えているわけではないと述べ、習主席への不満を隠さなかったといいます。こうした軍内部の矛盾が習政権の求心力を弱めている可能性があります。次にウクライナ戦争の影響と米中関係について見ていきましょう。青山先生はウクライナ戦争がロシアを弱体化させ C 国の影響力拡大につながると指摘しています。ロシアは欧米の制裁により経済的に大きな打撃を受けており、 C 国への依存度を高めざるを得ない状況にあります。一方アメリカは同盟国との協調を重視する一方で内政問題に足を取られ、世界での影響力が低下しつつあります。トランプ前大統領のアメリカファースト政策は同盟国との関係に亀裂をもたらしました。バイデン政権は同盟重視の姿勢を打ち出していましたが、アフガニスタンからの撤退に見られるように一貫性に欠ける面もあります。こうした状況を C 国は自らの影響力拡大のチャンスと捉えているのです。日本の役割と日米同盟の重要性についても青山先生は警鐘を鳴らしています。尖閣諸島周辺では C 国交戦による領海侵入が常態化しています。2020年には延べ333日にわたって C 国交戦が確認されました。これは C 国が尖閣諸島の実効支配を狙っていることの表れと言えるでしょう。
これに対し自衛隊は警戒監視活動を強化していますが、 C 国軍の圧倒的な軍事力の前では限界があるのも事実です。日本の防衛は日米同盟の強化なくしては成り立ちません。青山先生は日本の技術力が同盟強化の鍵を握ると指摘しています。特にミサイル防衛や宇宙サイバー分野での日米協力は重要だと言います。例えばイージスアショアの代替として導入が決まったイージスシステム搭載艦は日本の造船技術とアメリカのミサイル防衛技術の結晶と言えるでしょう。こうした日米の技術協力が C 国の軍事的台頭を抑止する上で不可欠なのです。最後に世界の民主主義の危機と対応の必要性について青山先生は警鐘を鳴らしています。 C 国をはじめとする独裁主義国家の台頭は民主主義の理念そのものを脅かしています。 C 国はデジタル監視国家とも呼ばれる体制を構築し国民の自由を抑圧しています。また香港の民主化運動の弾圧やウイグル族に対する人権侵害など C 国の行動は国際社会の規範に反するものです。これに対し民主主義国家は団結して対応する必要があります。青山先生は日本がその先頭に立つべきだと主張しています。自由、民主主義、人権、法の支配といった普遍的価値を守るため日本は国際社会でより積極的な役割を果たすべきなのです。例えば自由で開かれたインド太平洋構想の推進はその一つの表れと言えるでしょう。この構想は C 国の一帯一路に対抗し地域の安定と繁栄を目指すものです。日本はアメリカ、オーストラリア、インドとの協力を通じてこの構想を具体化していく必要があります。今回の C 国でのクーデターはまさに世界の分岐点ともいえる出来事です。改めて整理すると、今回の事態は習近平政権下での一連の政策や出来事が引き起こした党内の不満と国民の反発の表れだと言えるでしょう。この先 C 国情勢がどのように展開していくのか予断を許しません。仮に習近平政権が倒れ新たな指導部が誕生したとしても C 国の抱える構造的な問題が一朝一夕に解決するとは考えにくいでしょう。また C 国の混乱は世界経済や地政学的な力学にも大きな影響を及ぼします。こうした中で日本と国際社会はどのような役割を果たすべきなのでしょうか。 C 国の高速鉄道外交が完全に崩壊してしまったようです。もはや一帯一路構想なんて夢のまた夢かもしれませんね。この構想の目玉だった高速鉄道の輸出が世界中で次々と頓挫しているんです。何でも30カ国以上が C 国製の高速鉄道を排除しているそう。 C 国人は信用ならんという声が世界中で広がっているようですね。安さを武器にした C 国の鉄道プロジェクトですが、安全性の問題や政治的な理由から世界各地で中止や撤回が相次いでいます。そんな中、インドネシアではなんとか開業にこぎつけたようですが、こちらも高額な料金設定や駅の立地問題など課題が山積みだとか。一体なぜ C 国の高速鉄道外交はこんなにも失敗してしまったのでしょうか。今回は世界が背を向けた C 国の高速鉄道外交について詳しくご紹介します。習近平の夢と野望、高速鉄道で世界征服を目論む C 国の戦略。さて、 C 国の高速鉄道外交について詳しく見ていく前に、そもそもの一帯一路構想について少し説明しておきましょう。この構想は2013年秋に習近平国家主席が打ち出したもので、簡単に言えば C 国のお金で途上国のインフラ整備を手伝いますよという建前のもと、支援を受けた国々を借金漬けにして言いなりにしようという計画なんです。まるで昔の氷菓子のようなやり方ですね。一帯一路という名前の由来は陸のシルクロード経済帯と21世紀海上シルクロードを指しています。つまりユーラシア大陸を横断する陸路と東南アジアからアフリカに至る海路の2つのルートで C 国と各国を結ぼうというわけです。この構想の中で高速鉄道外交は非常に重要な位置を占めていました。なぜかというと、 C 国にとって高速鉄道は技術の粋を象徴するものだったからです。自国の高速鉄道技術を輸出することで C 国は我々はもはや世界の工場ではない、
最先端技術を持つ大国なんだとアピールしたかったんですね。また高速鉄道プロジェクトは巨額の投資を必要とするため、受注国を経済的に C 国に縛り付けるのに格好の手段でもあったのです。まさに一石二鳥というわけです。 C 国の高速鉄道外交には3つの重要な狙いが存在していました。まず自国の鉄道関連企業の海外進出を促進することが挙げられます。次に国内の余剰生産能力を有効活用することも目的の一つでした。そして最後に各国への地政学的影響力を強化することも C 国にとって大きな目標だったのです。これらの狙いは C 国の高速鉄道外交戦略の核心をなすものでした。つまり高速鉄道を作ることで C 国の企業が儲かり、国内の過剰生産問題も解決できる、さらには相手国に対する影響力も強められる、こんなおいしい話はないと C 国は考えたわけです。ところがこのおいしすぎる話には大きな落とし穴がありました。それが高速鉄道外交の失敗なんです。安全軽視で4兆円損失、 C 国高速鉄道外交の大失態。さて C 国の高速鉄道外交の失敗例として、まずトルコの事例を見てみましょう。実はこのトルコの高速鉄道、 C 国が初めて海外で受注した案件だったんです。だからこそ C 国にとっては意地でも成功させたい、そんなプロジェクトだったわけです。ところが2018年、この高速鉄道で大変な事故が起きてしまいました。何が起こったかというと、列車同士が正面衝突を起こしてしまったのです。この事故で乗客3名、乗員1名が亡くなるという大惨事に発展しました。どうしてこんな事故が起きたのでしょう。実は高速鉄道用の路線に検査用の電気機関車が停止していたんです。そして進行してきた高速列車がその停止している機関車に気づかずに突っ込んでしまった、そんな単純なミスが原因だったんです。ここで疑問に思う方もいるでしょう。え、そういう時に自動でブレーキがかからないの？と。その通りなんです。普通の高速鉄道なら車両同士が接近しすぎたら自動的にブレーキがかかるシステムがあります。日本の新幹線ならこんな事故は絶対に起こりません。ところが驚くことに、この C 国製の高速鉄道にはそんな自動停止システムが一切なかったんです。それどころか、なんとこの高速鉄道の路線には信号システムすら存在していなかったといいます。信号がないって信じられますか？それが時速 300km 以上で走る高速鉄道に信号がない、これはもうどう考えてもおかしな話です。確かに信号もないまま運行を続けていたトルコ側にも責任はあります。でもそもそも信号システムすら設置しなかったし、国側の責任は重大です。安かろう悪かろうと言いますが、これはもう限度を超えていますよね。人の命を軽く見ているとしか思えません。この事故の後トルコはどうしたと思いますか？そうです、 C 国を見限ってドイツに乗り換えたんです。新しい路線の設計、建設から車両の生産に至るまで全部ドイツに任せることにしたのです。しかも面白いのは、信号システムについても C 国側が俺たちでやるよと言ってきたのに、トルコ側はいや結構ですと断って、これもドイツに発注したんです。もう完全に C 国は信頼を失ってしまったようです。この新路線の事業規模、なんと総額で約4兆5000億円。つまり C 国はたった一度の事故でこれだけの大金を失ってしまったわけです。もし信号システムをちゃんと作っていれば、次も C 国に頼もうということになったかもしれません。しかし安全性を軽視した結果、 C 国は全てを失ってしまった。この事例からわかるのは、鉄道の世界では安さだけじゃダメだということ。それ以上に大切なのは安全性なんです。新幹線が世界中で評価されているのもその安全性の高さがあってこそです。結局 C 国製の高速鉄道は世界中でそっぽを向かれることになりました。安いけど危険、そんな鉄道を誰が望むでしょうか。トルコの事故は C 国の高速鉄道外交における致命的な欠陥を世界中に知らしめる結果となったのです。しかしこれは C 国の高速鉄道外交の悲惨な結末の氷山の一角でしかありません。世界が震撼、 C 国高速鉄道外交の裏側でうごめく巨額汚職の実態。さて C 国の高速鉄道外交の失敗はお隣の国々だけではありません。なんとアメリカやメキシコでも似たような事態が起きているんです。
まずはアメリカの話から。実は2015年の秋、カリフォルニア州の高速鉄道を米中企業が協力して作ることが決まっていたのです。今はそんな話全然聞きませんよね。それもそのはず、この計画はわずか1年で立ち消えになってしまいました。このプロジェクトを指導していたのはブライトラインウエスト社というアメリカ企業、大富豪のウェスリー・エデンス氏が立ち上げた会社で、当時はフロリダ州で高速鉄道を開業させたばかりでした。その第2弾としてカリフォルニア州で C 国の国有企業、C 国国家鉄路集団と協力して新路線を作ることになっていました。ところが協力協定の締結からわずか1年後、ブライトラインウエスト社は協定の破棄を発表しました。その理由はまさに鉄路集団が C 国企業であること。アメリカ当局の規制で国内での車両製造が求められるようになったのです。つまり C 国より他の国に頼んだ方が良いと判断されたわけですね。面白いのはこの決定が内密に進められたこと。 C 国側にとっては完全に寝耳に水でした。というのもこの米中協力は習近平の訪米直前に決まったもので、かなり政治色が強かったのです。当時は C 国の技術力をついにアメリカも認めたなんて宣伝されていたくらいですからね。そりゃあ C 国側も無責任な裏切りだと怒るわけです。偉大な国家主席様の顔に泥を塗られたんですからね。でも2024年現在の米中関係を考えたら、これは英断だったと言えるでしょう。重要な交通インフラを C 国の国営企業に任せるなんて安全保障上の大問題ですからね。さてお隣のメキシコでも似たようなことが起きています。こちらは落札が決まった直後に手のひらを返されてしまいました。2014年秋、 C 国の国有企業などが作る企業連合がメキシコの高速鉄道事業の落札に成功しました。総延長約 210km、 総事業費44億ドルという大型プロジェクト。日本やカナダ、フランスの企業も興味を示すほどの注目案件だったんです。ところが落札からわずか4日後、メキシコはこの契約を白紙撤回してしまいました。理由は現地メディアによって政権と C 国の癒着が暴かれてしまったから。なんと C 国企業が大統領夫人に4億円相当の豪邸をプレゼントしていたことが発覚したのです。さらには財務大臣も同様の豪邸を受け取っていたとか。これではさすがのメキシコ政府も動きようがありません。慌てて計画を中止したというわけです。C 国側からすれば普通のビジネスだという感覚かもしれませんが、さすがにこれは度が過ぎますよね。結局こうしてアメリカとメキシコという北米の大国で C 国の高速鉄道計画はあっけなく頓挫してしまったのです。一帯一路構想の落とし穴、 C 国が抱え込んだ国家破綻級の鉄道負債。さてここまで個別の失敗事例を見てきましたが、 C 国の高速鉄道外交の全体的な状況はどうなっているのでしょうか。実は成功したものより失敗したものの方が圧倒的に多いんです。イギリスのフィナンシャルタイムズとアメリカのシンクタンク戦略国際問題研究センターの調査によると、 C 国は世界各地で18件の鉄道プロジェクトを打ち出しました。でも実際に建設にまで至ったのはわずか6件、一方で計画が中止されたのは12件もあるんです。しかもこの中止された計画の方が事業規模ははるかに大きいのです。 C 国が獲得できた事業の総額は250億ドル、日本円で約 3.7 兆円。でも計画中止による損失は総額475億ドル、日本円で約 7.1 兆円にも上ります。つまり失敗した方が2倍近く大きいんです。これじゃあもう世界中から背を向けられていると言っても過言ではありませんね。ところがこの損失がさらに C 国を苦しめることになるのです。 C 国の高速鉄道を運営する国有企業、 C 国国家鉄路集団が莫大な借金を抱えているからです。その額なんと50兆円。想像できますか。これは2009年にギリシャが破綻した時の借金約30兆円や、2022年に破綻したスリランカの借金約 5.4 兆円をはるかに上回る金額です。なぜこんなに借金が膨らんだのか。それは国内の高速鉄道建設を急ぎすぎたからです。 C 国の高速鉄道は世界最長の 43,700km もの営業距離があります。日本の新幹線が約 2,800km ですから、その25倍以上の規模です。
こんな巨大なネットワークを作るため、C 国政府は潤沢な資金を提供しました。海外進出のためにも、どんどんお金を貸し付けた。しかし、採算が取れなければ借金は返せません。結局、50兆円もの負債を抱え込むことになってしまったのです。もし海外での高速鉄道事業が成功していれば、この借金を減らせたかもしれません。でも実際には失敗続きで、50兆円の借金を返すのは夢のまた夢。これでは一帯一路構想も崩壊の危機に瀕していると言えるでしょう。安さだけを武器に世界進出を図った C 国の高速鉄道外交。でも、その代償は予想以上に大きかったようです。驚愕、インドネシア高速鉄道の大惨事、C 国の野望が招いた 7.3 兆円の罠。さて、ここまで C 国の高速鉄道外交の失敗例を見てきましたが、実は最近になってようやく開業にこぎつけた国があります。そう、インドネシアです。でもこちらも問題だらけなんです。まずこのプロジェクトはもともと日本が受注する予定でした。ところがインドネシアの突然の決定により C 国に変更されることに。しかも日本が時間と費用をかけて作成した資料をインドネシア政府が C 国に横流しして、全く同じものを安く作れと提案していたのです。これではまるで入札資料の盗作です。建設が始まった後も問題続出。安さが売りだった C 国の入札でしたが、結局当初の見込みより建設コストが大幅にアップ。総額は契約金額より2000億円も増大し、7.3 兆円にも跳ね上がりました。開業も当初の予定より4年も遅れる始末。ようやく開業にこぎつけましたが、膨れ上がった建設費用をインドネシア政府が国費で負担することになりました。さらに開業後も問題は山積みです。その一つが料金設定です。運営会社は片道25万から35万インドネシアルピア、日本円で約2400円から3300円という料金を計画しています。日本だと新幹線の料金としては当たり前に思えますが、インドネシアでは他の交通機関よりもあまりにも高すぎるんです。同じ区間を走るシャトルバスなら8万ルピア以下、つまり日本円で800円以下で移動できます。インドネシアの平均月収が約2万6000円ほどだということを考えると、高速鉄道を利用するには1回の乗車で月収の 10% 程度を支払わないといけないのです。これは月収25万円の人が東京から静岡までの移動に5万円払うようなものです。ありえませんよね。駅の立地も大問題です。新設された4つの駅がどれも不便な場所にあるんです。特にバンドンの中心地へ行く乗客は高速鉄道を降りてから普通列車に乗り換えなくてはいけません。結局目的地に行くのに相当な時間がかかってしまうことになります。こんな状況では地元の人々が高速鉄道を利用するメリットを感じられません。このままではせっかく作った高速鉄道が誰も乗らないお荷物になりかねないですよね。これらの問題は C 国の海外展開戦略の限界を如実に示しています。安さを武器に受注しても結局はコストが膨らみ、使い勝手の悪いものが出来上がってしまう。そしてそのツケは現地の政府や国民に回ってくるのです。今後 C 国はこの失敗から学び、戦略を見直す必要がありそうです。単に安ければいいというわけではないんですよね。日本の新幹線が世界で評価されているのは安全性や定時性、そして現地のニーズに合わせたきめ細かな対応があるからです。 C 国の高速鉄道外交はまさに岐路に立たされています。このままでは一帯一路構想自体が崩壊しかねません。果たして C 国はこの苦境を乗り越えられるのでしょうか。いかがでしたか。今回は習近平が始めた高速鉄道外交の大失敗についてご紹介しました。結局のところ C 国の高速鉄道外交が失敗した要因は安さだけを武器にしたことにあります。安全性を軽視し、現地のニーズを無視し、さらには汚職まで持ち込んだ。こんなやり方では世界から信頼を得られるはずがありません。日本の新幹線が世界で評価されているのは安全性と品質、そして信頼があってこそです。C 国はこの基本を忘れてしまったのでしょう。さて、皆さんはどう思われましたか。 C 国は今後この失敗から学び、戦略を変えることができるでしょうか。それともこのまま一帯一路構想は崩壊していくのでしょうか。